がらめの現状、いつも窓辺で終日妄想、詰まることない日常、割に合わぬ餌ばかり。座右の銘は適当、マジになるのは1年 4,5 回、生まれつきの不愛想、爪を研いで暇つぶし、果てることない衝動、今日も窓辺で真実妄想、鳥になれたら歌おう、空を泳ぐ雲になる。骨を加えて走り回るは奴らのように、話のわからぬおつむのやわいあんたらにゃケツを振る気はないよ。誰かなんかに興味のないさあドアを開けてくれ、無限に広がる世界をこの目で見たいのさ。お預けなんてならっちゃいない、今すぐ行かせてくれ、必ず欲しい